ウィローモスウィローモスとはアクアリウムに使われる水生苔の通称である。世界中の温帯熱帯にかけて分布しており、日本でも見られる。水中葉は糸状の細長い姿で柳の葉のように茂る。能力色や黒みがかった緑色をしている。物に着生する性質があり、清流の中や水辺の岩などに着生して生活する。水中や常に湿っているか。 水が滴っている環境を好み、乾燥には弱い。性質は丈夫であり、水を入れたバケツなどに入れて、半日影の屋外に放置しても育つ。着生植物だが、必ずしも着生する、土台が必要なわけでなく、水中に漂った状態でも育成できる。成長が早く繁殖力旺盛な水草なので、こまめなトリミングが必要である。気中における水常用は、 毛足の短い絨毯のように広がり、水中とは違った姿になる。また、気中においては花根を伸ばすこともある。黒川ゴケ水キャラハゴケなど数種が流通している。黒川ゴケは日本にも生息している在来種であるが、野生のものは絶滅危惧種として、レッドリストに指定されている。水キャラハゴケは東南アジア原産の外来種である。 南米産のウィローモスという触れ込みで流通しているが、詳しい産地などは不明である。ウィローモスという名で流通している種より、明るい緑色をしており、三角形に枝分かれした葉を持つ。そのため、ウィローモスとして売られている苔とは、別種の苔であるという見方が強い。細かい葉が生い茂り、茂みを作るという性質から、稚魚や稚エビを保護するための魚章として使用される。 また、水質の浄化を目的として、ベアタンクに入れられることも多い。本種は水中に漂った状態でも育つため、松茂などと同様、ベアタンクに使うには便利な水草である。活着性があり、流木や石に活着させることができる。苔を住処とする微生物を補助的な餌として期待する場合があり、その際、微生物の住所、 隠れ家としてもウィローモスは使われることがある。また、ウィローモス、特にその新芽は、装飾傾向の強い魚や沼エビにとっても良い餌となるため、ウィローモス自体が補助的な餌として期待される場合もある。着生するという性質を生かし、石や流木に着生させて育成する場合も多い。石や流木に着生させ、自然な雰囲気を醸し出す目的で使われたり、 人工物や構造物のつなぎ目を隠すカモフラージュとしても使用される。アヌビアスやミクロソリウムなど他の着生植物とも組み合わせやすく一緒に着生させているケースも見られる。栽培維持は容易で初心者向け。高湿度の環境下や常に水が滴る環境では容易に気中栽培が可能なため、アクアテラリウムやテラリウムの陸地を飾るためにもよく使用される。 密閉された湿度の高いテラリウムやポンプを用いた人工の滝や湧き水で常に濡らされる場所で栽培すると良い。ありがとうございます。